この惑星の住人はなぜそこまでして新幹線をつなげたいのだろうか。鉄道関係？私は連絡船の方が好きだったな。津軽海峡バル北で函館、命がけでトンネル掘った甲斐があったな。また来てるようなおやっさん。来た。ただこの惑星の新幹線は妙にテンションが上がる。新幹線で会おう、缶コーヒーのボス。